上田城の戦いは徳川軍の勝利に終わる。徳川と真田には我がなった。その後天下は信長の敵を討った豊臣秀吉のものとなるが、やがて秀吉は病没する。こうした中、家康は天下を安寧に導くべく満を持して天下取りに立つ。これに反する石田三成は家康を討つべく挙兵。三成率いる西軍と家康率いる東軍が久瀬川で激突した。これは決戦を占う前哨戦。西軍指揮官島左近は巧みな傭兵で東軍先鋒を誘引し殲滅戦としていた。戦線万戦を戦うも死に軽んずべき戦なし。第4話、久瀬川の戦い。ただ戦いあるのみ。さあ、お楽しみといこうか。そして参る。敵将撃ち取ったり。おお、やりまするな。
こそは立花家当主立花銀千代なり。貴様たちは父に対しているようで苦しい。ならばと父君が信念を阻まば立花は何とする。さとし感謝、もはや迷いはない。アガブ天の将来あれ。敵将討ち取ったり。お見事にてソロ。立花家存続のため引かねばならぬ。始末に合図を送れ。殲滅するは今ぞ。お主さん、南砦を攻めよ。わしは北を落とす。良き敵参る。これ新たなり参るぞ。押して参る。いざ尋常に勝負。いざ尋常に勝負。いざ尋常に勝負。この存在が多いと無駄の決戦に触る。この極一の槍さばき見せてもらおうか。何しよう。相手にとって不足なし。敵将討ち取って。お見事でございますな。敵将討ち取ったり。お見事でございます。敵将討ち取ったり。お見事でございますな。敵将討ち取ったり。おお、やりまするな。アガブ天の将来あれ。爆地と戦は引き際が肝要よ。
すがは本田だ。我が武天の将来あれ。掴んでみせる。巧妙な大将とお見受けする。勝負。凄まじい気を感じる。よかろう、来い。我が首見事取ってみよ。敵将討ち取ったり。見事でございますな。Hyah!
ここは戦場だ。倒されても恨むなよ。貴様は中列向き、小さな中央の先を誤る。槍でトンボ切ってるおっさんに言われたくないね。下が残念だが、我らの勝利だな。味方の士気が上がるだろう。おっするは、ただ勝利のみ。